皆さんこんにちは、ジャストハッピーマイライフのようこです。今日はですね、17秒 ×4 の68秒間何かを願ったり、ちょっと考えたり、こう念じたり、叶えたいことをちょっとこうグッと集中して考えると、68秒間でこの素粒子としてもう現実化で現れていくって言われてるんですね。もうこの願いが物質化していくって言われてるんですよ、まあ簡単に言うと。なので、みんなでちょっとこう68秒間瞑想っていうのをやっていきたいと思います。ではですね、ちょっとこう息を整えて、お腹の中からこうふーってリラックスした状態で68秒間ちょっとこう叶えたいことを考えてみてください。頭の中で集中してね。はい、スタート。終わりです。68秒間いかがでしたか？で、これを毎日ちょっとこう何かこうハッピーな気持ちでね、68秒間ちょっと一気にこう集中してやるっていうのを1日に何回でもいいし取り入れてみてください。何回もできない人は1回でもいいので、ぜひ取り上げてやってみてください。68秒間グッて何かを集中して考えたことっていうのは、もうこの現実的にもう現れてくるって言われてるんですね。もう今考えたことは現実化していきます。でそれが集中的に頭で思考したことっていうのが現れていくって言われてるのが68秒間なので、よかったら毎日取り入れてみてください。ではまたね。